で、今日は何かあるんですか？あ、今日はビジネスクラスに結構、やっぱり登場して、もうちょっと、お得に行きたいっていう人が結構多かったんで、ビジネスクラスについて何か教えていただきたいなというふうに思ってるんですけど、どういうビジネスクラスなのかっていうのは非常に問題になってくるんだけど、そうだな、ビジネスクラスでいうとね、種類があって、例えば1種類1位がね、まず特典でとにかくビジネス乗りたいっていう人いるじゃない、とにかくもうビジネス乗らせてくれると、例えばアメリカ行きだったら、往復で5、60万すると、そうです、安くても40万とかなっちゃうね、そうするとやっぱ5、60万するところにやっぱりビジネス乗らせてくれと、そういう人と、あと、いや、ビジネスには乗っても乗らなくてもいいんだけど、できれば乗りたいんだけど、マイレージを貯めたいと。例えば、PP を貯めて、SFC とかタイヤとかになりたいから、でも楽して、ビジネス乗ってやっぱちょっとなりたいよねっていう人とね。それからあとビジネスに乗りたい人っていうのは、とにかく激安の。もう、マイル加算されなくてもいいから、ビジネス乗せてくれみたいなね。そういう人と、で、もう一人いるのが、その、どうにかしてアップグレードとか、マイルを使って、で、エコノミーのシートからビジネスにアップグレードさせてくれと。あともう一つあるね。もう5つ目はあれだね。インボラさせてくれるんかいみたいな。この5つだね。大体ある。で、ほら、もう他の飛行機会社だったら安いのいっぱいあるから、ビジネスで、安いとこ選んで乗ればいいことで、安いとこあるんですかって言うけど、実際探してみれば安い航空会社のビジネスいっぱいあるから、それに乗っていけばいいことで、ただみんな僕のこれ聞いてたり、マイル集めてるってことは、やっぱり日経、僕の場合だったら ANA さんとかが多いし、あとは JAL さんに乗るという人もいるし、その中で言って、なんとかしてビジネスを乗せてくれっていう超わがままな人が聞いてると思うから、そうすると今言った5個のうちのやっぱり4つぐらいに当てはまってるかなっていうところなんだよね。で、じゃあ一番最初に言った特典なんだけど、特典は何度も言ってるけど、特典の航空券っていうのはまず僕の場合は買うことってありえないんだよね。あ、買わないんですか？塾長、買わないよね。誰が特典航空券に変えてるのと思うぐらいやばいもんね。やばいんですね。怖いよね。結構みんな得点取れないとか、得点で行くとか、一生懸命命かけてるじゃない？そうですね。大丈夫かと思っちゃうんだよね、僕もね。だって得点って8万か、ビジネスで、東京。アメリカ、ロサンゼルス。アメリカ8万だよね。ロサンゼルス8万だし、ヨーロッパだと8万、9万とかもあるのかな。8万。そうすると8万とか払って、ビジネス乗って、やっぱ乗んないもんね、絶対ね。変わり者だなって感じだね。あ、本当ですか？で、ただどうしても特典で乗りたいで、じゃあ塾長の場合どこで特典とか使うんですかと、マイル使うんですかってことになるけど、まず固め打ちだよね、基本的にね。固め打ちっていうのは、例えば家族3人いたら、彼女2人でもいいけど、奥さんとね、どっちかがやっぱダイヤになるって決めないとダメだよね。でダイヤになる人は絶対に特典使っちゃダメだから。そうすると一緒にいる人はもうバンバン特典使うわけだから、自分が特典に乗るってことはありえないわけよ、基本的に。そういう考え方だよね。弟子は家族がいるの？あ、そうですね。いるんだ。内緒じゃないのそれ？大丈夫です。もう多分大丈夫なんだ。はい、もしかしてちっちゃい子とかいる？あ、いますね。やばいじゃん、ちっちゃい子いたら。やばいじゃんって、今すいません、どういう意味でやばい？ちっちゃい子いたら相当やばいよね。あのマイルが溜まりすぎちゃって鼻血出ちゃうぐらい溜まるでしょ。ああ、そうですね、え、溜まっちゃうでしょ。どうやって溜めてんの？ちょっとわかんないですけど、席同じなんで。ああ、そっかそっか、あれはマイレージ溜まんないんだけど、例えば2歳以降、2歳、3歳になってから、どうやって溜めてるの？ちょっと今それを課題というか、課題なの？いつか伺えたらなと思ってましたね。あ、そうなんですか。あ、それじゃあ来年の話題にしようか。あ、そうなんですか。だって今年はまだそこまで大きくなってないんでしょ。そうですね。いや、でもこれ僕以外にもおそらく家族で旅行されてる方多いと思うんで、非常に皆さん気になってると思うんですよね。そうなの？いや、絶対気になってますよ、あれ。いや、みんな外行って言うから困っちゃうんだよね。激しくみんな真似してほしくないんだけど。一応これ YouTube じゃなくて、一応会員さんとかに教えてるんでしょ。
ああ、じゃあいいと思うんだけど、会員になればほら、こういういいこといっぱい聞けるからさ、はい、まあ、子供の料金ってあるじゃん、はい。子供料金でマイル同じ量貯まるんだよね。あ、そうなんですか。そうなんだよ。そしたらやばいじゃん、だって。はい、どう考えたって、はい。例えば PP10 だったら、子供料金だったら、7.5 ぐらいまで下がってきちゃうのよ。うん、で家族マイルにしちゃったりすれば、みんな共通でこう、はい、融通し合えるわけな。はい、そうですね。そうすると、まあ、言いたくないんだけど、はい、極端な話を言えばよ、はい、絶対みんな真似しないでね、はい、子供をダイヤにしちゃうの。いや、じゃあどうすんだってことになるかもしれないけど、はい、その後もまあいろいろあるんだけど、家族の使い方ってそういう使い方があるのよ。本当に安くしたい、俺はどこまでもやるぜっていうやつは、そういう方向もあるわけ。だって子供料金の方が安いんだもん。なるほど。で、たまるマイレージ同じなんだもん。それ当然そうでしょ。うん。あ、それでラウンジに入るとか大丈夫ですか、うん、うん、そう、それもできるし、券ももらえるし、いろんなものもらえるじゃん。おー、めちゃめちゃすごいですね、それは。同じだもん、扱いはダイヤだから全部。はい、それ相当の裏技ですね。うん、いや、やめて、そういうこと。あ、すいません、失礼して。いや、全然違う裏技じゃないけど、みんな真似しないでね、みたいな、その程度のもんだから。はい、あ、本当ですか。うん。でも、ほら、やっぱ安いわけじゃん、結構。そうですね。うん。まあ、あと、まあいいや、まだ喋るの、僕。そうですあと、なんだっけ、まず、特典に乗らないっていうのはそういうことで、はい、自分は乗らないで、家族にやっぱり、バーっと、まとめて特典使う。なるほど。でも僕も特典使うことあるけど、特典じゃないわけ。それは何でか分かるよね。特典を使うけど、特典ではないということですか。そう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 。それは先ほど言われたように、ご家族のために使うっていう意味合いではなくてですか。そうそう。僕も特典は使うんだけど、特典の席には絶対乗らないから、取れないし。はい。はい、どうするか分かります。縮小の場合で言ったら、やはりその安いのか分からないですけど、席料金かで購入されるってことですか。ビジネスか。ああ、まあほら、僕たちの場合は、マイルがあれば、まあ、これ何度かみんな話してると思うけど、やっぱりスカイコインに変えていくでしょうね。で、1.7 倍だから、例えば8万マイル、東京、アメリカ往復、ロサンゼルス往復、8万だとすると、はい、1.7 倍だから、12万6千かな ?12 万6千。13万6千です。いや、そういう細かいことを僕に訂正するの。僕に恥かくする気計算できないと思われちゃうじゃん、塾長が。そういうところは流すわけよ。それでリスナーに塾長バカだなと思わせとけばいいじゃん。なるほど。僕の場合は、東京発の U は絶対使わないんだけど、はい、まあ、皆さんがやるんだったらそれしかないよね。東京発の U、はい、でアップグレードポイントを使っていく形にはなると思うんだけど、まあ、できれば海外発券で、はい、ね、皆さんご存知だと思いますけど、ANA さんっていうのはアップグレードできるクラスを、エコノミークラスで一番下の L とか S、はい、S はあ、そうでもないんだけど、 L とか K とかっていうのはもうアップグレードできないようになってますから、安いチケットは、はい、そうすると高いチケットでアップグレードするしかないでしょう。そうするとまあロサンゼルスまで25万円とか26万円って出てますけど、U がね、はい、うん、そうすると7割、 70% 貯まるんだけど、やっぱ高いですよね、うん、そうするとこの1段下がった H クラスっていうのがあるので、はい、海外発券で H で乗るっていうのが一番いいですよね。海外発券の場合のみ H クラスから H の上が U だから、はい、U のチケットが高いわけじゃない、はい、U より1個下がった H クラスって安いわけじゃない。なるほど。1段階下がってるチケットで海外から買えば、はい、海外から買ったチケットに限りビジネスクラスのアップグレードが1段下がった安いので乗れるわけじゃん。はい、なるほど。僕はやっぱそれになっちゃうもんね。どうしたって7割たまる、 70% たまるじゃん、しかもボンエルが、はい、でダイヤにも近づけるし、はい、SFC にも近づけるし、はい、そうやってやっぱりしかもアップグレード使い道ねえとか切れてる人いるから、はい、こういうとこでアップグレードポイント使えばいいんで。なるほど。うん、あとマイルがちょっとでもあるんだったらマイル使ってあげればいいし、はい、こうやってやっぱり僕はビジネスに乗るよね。なるほど。で、マイルがもし本当にいっぱいあるんだったら、そのマイルは一緒に行く家族、はい、集中的に使って、で逆に子供には使っちゃダメだから、使うんだったら奥さんに集中的に特典で子供のチケットは買う、はい、で自分のチケットはマイルを使いながら、もしくは買うかなんかしてうまく買うとか、もしくはスカイマイルでやるというのは家族スキームよ。基本的には家族スキーム。ちょっと喋りすぎじゃない今日。いやいやいや、ありがとうございます。
みんな知ってると思うけど、SFC になったらさ、SFC のカード作れるんじゃない？はい、そうですね。そしたらもう得点でいいわけよ、はっきり言って。稼ぐ必要ないわけよ、はい、奥さんは。はい。でも子供と自分がダイヤになっちゃうこともあるわけよ。うん、そうすると子供の方は PP めっちゃ低いから、はい、かなり得になっちゃうわけ。だってさ、まだ歩けないような子がダイヤだったらかっこいいじゃん。まだなんかおしゃべりかしててさ、あ、ダイヤ様ですねみたいな。いやいや、笑ってるけど本当にそうなるのよ。おしゃべりしてて、まだ歩けないようなハイハイしてるような状態でさ、それでもうだって一番安いんだから金額が。そうですダイヤ様って呼ばれちゃうわけよ。はい。だからね、CA もさ、はい、国際線に関しては必ず名前で呼ばなきゃいけないじゃない？そうですね。そしたら、名字で話しかけるわけですよ。おしゃべりしてる赤ちゃんに。いやいや、あ、弟子様いらっしゃいませって。今日もなんとかって言うと、バブーとか言うわけですよ。いや、だってそういう決まりなんだもん。そうですね、挨拶する。そうですね。うん、どうこれ、赤ちゃんダイヤスキル。最高です。すごい面白い。いやだってみんな安くやりたいって言ってんだから、それが一番なんだよ。ちょっと今日しゃべりすぎじゃない？そうですね。じゃあさ、はい、こうやって言ってやってって、ほらまだ2つ目しかビジネス話してないじゃない？はい。じゃあビジネスともうほら4つ3つぐらいあったわけね、やり方が。はい。はい、ちょっとこの続きで話していくんだけど、長くなりすぎたから。あ、そうですね。よろしくお願いします。続きをちょっとメールマガ登録してくれた人にこう教えてってあげるみたいな感じで。はい。でメールマガ登録してもらえば、下順序にいっぱいいろんな情報を送ってあげればいいんじゃない？ありがとうございます。で最後の方になってくるとビジネスがこういっぱい送られてくるみたいな。はい、それちょっとみんなに待っててもらえばいいよね。あ、そうですね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。今日はありがとうございました。ありがとうございました。ガチゴバリ塾。